はい、早速画面いきましょう。はい、じゃあ欲しくね、さっきちょっと練習したもんね、しちゃいましたねあ、じゃあちょっとやってみようか、順番にね。はい、ミッションちょっと2つあるんですけど、まあ、今日だけで全部やるのはもったいないから、今日はですねこのミッションタバコやるんですけど、その前に操作マニュアルを見ると、そうですね、はい、まあ操作こんな感じですね、説明してくれてますけど、はい、さっきの、ね、ステージもでも発表してましたけど、地上ダッシュやリコイルダッシュで、地上ダッシュでぶつかれば時計の時はブロックをぶつかわせる、で空中ダッシュがブリッツダッシュで、ブリッツダッシュで敵に当たってロックオンして弾を打つというのが、まあ、基本的なアクションになるというですね。であともう一個、ダメージを無効化、これ大事よね、ハイパーガードね、マジでめちゃくちゃ大事ですね。ただ何も操作しないってことが必要なんで、まあ、ニュートラル状態にね、するっていうのはちょっとね、勇気が必要なんですけども、そうすると無敵になる、はい。まあ、でも回復は何度でも可能なんですけど、回復するとスキルスコアのねコンボが切れちゃうんで、まあ、なるべく回復しないようにやっていきましょう、はい、ということでございます。はい、じゃあ行くか。はい、はい、じゃあミッションはバロクで行きましょう。おい、いやー、やっぱね、ハイスピードアクション、どんなものかなのかっていうのね、ちょっと試してみます。ちょっとね、一個一個、ちょっと順番に試していこうか。はい、じゃあ、まずは通常攻撃ですね。はい、メインの攻撃。うん、これ1回やってる。はい。で、3回まで受けるね。はい、これずっと押してればずっとグループします。しかもなんか、剣っていうところの、その、なんか砂が剥げてる。剥げてますね、本当ですね。おわ、すごっ。すごい。この細かい演出。全部綺麗にしたいそういうゲームじゃないで、次がジャンプ。ジャンプ、うん、ジャンプは普通だね。これがジャンプ中にもう一回押すとホバリングが、これ結構使いこなしてくる、ね、これすごい大事そうですね、うんうん、そしてダッシュだね、これ、うん、これがリコイルダッシュ、地上のダッシュですね、物を押せるとで、空中ダッシュが、はい、ブリッツダッシュになると、はい、まあ、基本的な要素はこれだけなんで、まあ、シンプルなんですけども、爽快感のアクションが楽しめます。はい、やっていくか。やっていきましょう。リコイルダッシュするぞ、これがいいね、かっこいい、かっこいい、本当にかっこいいこれ基本にしていくってことだよね。これが本当に強いですね、すごい基本的にこの動きが大切かなと思います、ね、でそうそう、コメントにあってブリッジゲージないのかって、まあ、前作ねブリッジゲージってゲージだったんですけど、はい、僕らにも分かりませんあの今回表示がないんだよね、これ対戦版だからないのか、はい、ちょっと分かんないんですけど、そうですね、まあまあそういう感じでやっていこうで、ガードいきますか。ガードいくか。ハイパーガード、すげえ無敵、これ大事だよね、これ結構大事ですね、うん、ボスとかでもマジで無敵になるんで、こういうところもかなり大事です。はい、もしじゃあサクサクやっていってみようか。通常ダッシュだと吹き飛ばせます。なるほどね、これ敵まとめるみたいなのもあるの良さそうですね、これでまとめてこうやって、うん、あ、いいね、いいね、かっこいい風に見せれます。はいはいはい、これがダッシュをすると落とせます、物を伏せるっていう意味ですね、はい、いいね、伏せて画面叩いていく、爽快感これすごいよね、めちゃくちゃ気持ちいいです、うん、結構ね、ダッシュもブリッジダッシュも自由度つくじゃない、方向はね、つきますね、これ、うん、横もう斜めもいけるんです。だからね、これをこ うまく使っていくのが大事です、はい、結構しかも伸びるもんね、ダッシュもね、横伸びますね、うん、あ、いいね、あって、ね、敵を攻撃するとあってロックオンの、ね、ゲージがつくんで、はい、ブリッジダッシュ攻撃すると、まあ、そこに対してあと勝手に攻撃してくれるようになるんで、はい、これが楽しいですね。ちなみにさっきやっちゃったんですけど、この敵って普通に当たっても、まあ、ここはこうやって正面からだと殴れないんですけど、はいはい、ダッシュで行くとガードっぽいとか剥がれる。あー、なるほどね、はい、このバージョンでもブリッジダッシュすごい大事ですね。マジで大事ですね、これが回復ですね、はい、はい、さっきの説明でもあった通り体力ゲージが一番上にあるんだね、はい、でこれを取るとスコアがリセットされます、はい、はい、コンボが切れてしまうというのがあるんで、まあ本当はだから回復しないでいきたいんだよね。そうですね、伸ばしたいときは回復しないで頑張っていこうかな、うん、じゃあちょっとこれから回復使わないでいってみるか。マジっすかでもほら、さっき言った時にさ、1000になったらみたいな話があったじゃないですか、はい、このクールスって左上に出て40っていう数字、はい、これ1000まで上げたいよね。
ハードルが。いやいやいや。いけるでしょ。これ左上なんかない、やばい。なんかありそうじゃない？ありそう。あ、いけない。ちょっと。あとね、右のその端からジャンプする。右の、そ、今乗ってるそこの。そう。うわっと、どちらにてる。さすがですね。あんだよ、やっぱこういうとこには。世代だからこういうゲーム。おじさんは。で、こういうのをね、集めていく楽しみもある。もしこれ最後半分だよ。あれ危ない。落ち着いていこう。なんか線見せたい。線見せたい。しっかりオーバーリング使って、まあ、回復。いや、ここはもう使わしとこう。だって体力だってもう半分しかねえじゃん。これこの後頑張る。弱い。ここ当たるんですか？通常攻撃もしっかり使っていく。このアタック中のこの攻撃がマジで楽しいだし、ね、しかもね、あの壁とかに当たってもこう反応するじゃない。そうですよね。それもうまく使いたいよね。アイテムないかな。なんかね、さっきちょっと探して分かんなかったんだけど、あんのかな。なかなか見つけられない。なんかね、ボーナスパネル4つありそうな気もするんだけど、まあぜひね、それは、皆さんが製品が出たらやってみていただきたい。通常攻撃は威力が高いね。高いですね。うん、だからうまく使い分けるのも大事そうだな。おいよ、もう788まで行ってんの。お、よかった。このまま回復しないでいければ見せたいですね。お、ロード入って、さあこれ回復アイテムを、いや取らないで行こうぜ。取らないで行きます。お、さてだ。あ、これはあからさまなボスな感じ。あからさまですね。可愛い女の子型の、いいね、ハイパーガード使っていく。何してくるか分かんないんで、最初ハイパーガードで行動見たいから。なるほど。ミサイルと弾、ね、ビームっぽいの持ってきました、ね、はいはいはい。お、ミサイル、これでパターン見れるといいね。さあ、ゴールに陣地していく。900枚たまったよ。もうちょっと。嘘。さあ何ですか。あ、成功した。期待をオーバードライブ。いいね、かっこいいよ。ブリックダッシュがね、こうより自由文字にすげー。すげー。あの 下のブリッツゲージがなくなればできるんだな。できそうですね。空中にいる間はブリッツゲージが減る。あのギアが減る。すごっ。めっちゃ楽しい。めっちゃかっこいい。歌ってるロロが歌ってる。超楽しい。やばいやれるぞ。やばい。空中のタイミングだってめっちゃ楽しいんですよ。やるとしたらそれに勝つ回復見せたいからね。そうですね。スキルがでもこのフィントだからさ、はい、そのなんていうの、縦横無尽のダッシュを使って避けながらやるんでしょ本当は。おそらくそれがちゃんとした戦い方。じゃあ回復か。回復がスキルで使えて、はい、今回ヒーリングです、はい、を使うと回復できます。結構ね、だからクリアするだけだったら回復何でもできるから、はい、そういう意味で優しいよね。優しいですね、うん、おっと。だコンボを続けるためには結局回復しちゃいけないっていうのがあるんで、まあ、そこはやり込み要素っていう感じですね。はい。敵の行動分からなかったらとりあえず動かなければ。それが優しいよね。いいですね、うん、本当に優しい。それで覚えてこう対応してくださいってね。そうですね。いいよ、しっかり急効果を避けて。いいね。危ないところはもうガードで。ボタンを、ね、コントロールだから手を離すっていう、そのプレイヤーのちょっとなんだろう、意志というか本能に反する行動で無敵になれるっていうのがうまいよな。
新鮮で楽しいですね、これ本当に。おお、でも無敵。ハイパーガール。そろそろやね。そうですね。そろそろスピードのゲージがなくなりそうですね。ナイス。なくなった。どうした？お？倒してね。どうしたどうした？なんかカットイン入ります、ね。黄昏地のプリュー。変身した変身。こんなね。気をつけて。竜巻が出てる。あ、お、そうか、無敵になってるからね、ハイパーガードでね。今、無意識に話してましたね。いいねいいですね。あ、もう一回これで多分倒せそうですかね、この赤ゲージになってけば。そうだね、チェン行くか、行かんかな、どうですかね。700? 怖い。ナイス。最後の方になるともうガードの使い方が確かにだいぶ上手くなりました。だいぶ上がってきたね。よかったよ、実際でよかったです。ちょっと皆さんにね、素敵なプレー見せたいから。カオス前に1000行きたいな。行きたいね、もう一回出したいね。ラストじゃないの。おこれで殴ったらオーバードライブいけんじゃない？いけそうですね。おお、いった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 、かっけえ。ちょっともうちょっと堪能してよ。ビンビン飛び回っていいよ。え、すごい。超かっこいい。これあの操作してるとマジで楽しいんですよ。それをさ、なんかスタイリッシュにこう動きながら最後決めてよ。ハードル高いです。なるほど。ギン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 、バシーン、ドドドンみたいな。無駄な動き入れたでしょ。かっこいいね、マジで楽しいです。ああ、お、というところで、体験版の、まあ、ステージ1は、はい、これにて、はい、終了ということなんですけれども、いや、どうでしたか、プレイさせていただいて。いや、楽しいですね、これ。